俺の方が高えぞ。やばい、3人来た、無理だ。はい、読んでる、読んでるけどやれない。あ、いい、うっ、やっちゃうよ3人。はい、気持ちいい今の。なんで、なんでチャーニなの。あ、あ、違え！あ！プレスタだったこれ！倒したわ！気持ちや。ハート。じゃあ今日さ、ミクちゃんの日なんだけど、知ってた？みんな。今日ミクミクの日やで、ミクミクの日。え、早っ。いるはず。いるよな。今日誕生日。はい。ハッピーバースデー。タイちゃん、ハッピーバースデータイちゃん、ハッピーバースデータイちゃんちゃん、ハッピーバースデータイちゃん。てか、タイジの誕生日、皆さん覚えてますよね、もちろん。もちろん、有能リスナーであれば、覚えているかと思いますが、え、知らんかった。3月24日生まれですよ。
今年で30なわけ。いや俺若いから、若者だからね、マジで。俺がおじさんとか言ってるやつらの年がわかるわ、マジで。これガチだ。タイジ何歳な？え、秘密中。秘密中やけど。でも若いっすよ、皆さんが思ってるより。それも嘘かもしんないけどな。レッツゴーベビー。ふぅ、やべえぞこれ。ナイスプレッサー、いいね。いいプレッサーだね。いいプレッサーだね。また来たぞ、おい。来たぞ、来たぞ、来たぞ、おい。シュン来たぞ、おい。なんだこいつ。マジでネタにしてたらやべえけどな、普通に。普通に俺ネタにしてたらやばいかな。普通に俺面白いからネタにしてんだけど、そういうのを許容できる人なのかな。いや、マジで。マジで、さ、どうなんだろう。やばいかな。さあ、こうか。この日以降、タイジの姿を見たものはいなかった。何なの、ありえなくなくなくない。おい、手首が悪い。やばい、スペゾー強いぞ。
おらおら。スペースはありだな、普通に。回転率やべえ。170ぐらいになるんですかね、 1.2 だったら。それ持ってるかな。おらおらおら、サイクロン。ありそうだけどな。世間体とか気にするでしょ、任天堂って。世間的になんか今 e スポーツ、なんか e スポーツって言い始めてきてるからさ、ワンチャン賞金あり大会がそのうち来るかもしれない。そんなにと言ってるよ。だってなんか謎にさ、オリンピックにしようみたいな何言ってんだこいつみたいな感じだけどさいや俺が言ったらダメなのかこれ俺がこういうこと言ったらダメなのか。いや、そういうね、素晴らしい試みがあるわけじゃないですか、ね、オリンピックの競技にみたいな。タイジもオリンピック出るの？いや、俺出るよ。e スポーツとして。はい。オリンピック選手やからな。未来の。応援してな、お前ら。俺、オリンピック選手だから。どう？聞こえが良くなる。はぁいや、相手の寿司落ちてくんねえかな、これ。おい。ほら、どの寿司だ？寿司コラの方か。あいつか？あいつだな。先ほどのやつは。あ、今のやつ？ほんまに選手になったら応援する。応援してくれ。やばそうね、オリンピック選手とかマジでなったら。いや、まあ、なんないと思うけど。そう、逆に問うけど、チェスとか将棋ってなんでオリンピックじゃないの？オリンピックでいいやん、歴史あるし。歴史あるっていう考えが浅はかな。こいつの、何？え、俺がラグビーもしかしてこれ。そんなバナナ。うっ！ラグを使ってくる。俺がラグビーかもしれないから、ラグを使って戦ってくる。ラグっていく！さらに、ラグっていく！さらに、クリボショコ当てて。ラグれない。あ、ホストがラグいとかもありえんのかというか、気づいたけど。ホストが全然ラグくないんだよな。あ、なるほどね。アンパンマンがホストって可能性あるのか。アンパンマン以外全然キルロゴクよくないし、変な挙動もないから。なるほどね、そういうパターンですか。ま、今のはうまいっす。タイジ選手、はい、タイジ選手
狙いを定め、投げていく。あ、チェリーさん、エールの金額は見てないけど、ファミ通買いました。すごい良かったです。ありがとうございます。あ、怖い。どこから来た？これはやばい。ナイス。あ、ファミ通買いました。ちょっとファミ通持ってくるか。ちょっと俺も記事読んでないから今から読むわ。Thank you.